よ、おはよう小野寺。一条くん、おはよう。そうだよ、一条くんには太っちゃったなんて絶対知られたくない。そうなる前に体重を戻さないと。よーし、頑張るぞ。今日から甘いものは一切禁止。ご飯も極力少なめにして。あれ、今の音。ゲホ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 。わあ、何かな今の音。地震かな今の。怖いね。もうなんでこんな時にお腹鳴るの。確かに今日朝ごはん食べてないけど、こんな大きな音出さなくったって。大丈夫か小野寺。なんか顔色悪いけど。